俺の名はモブオ、至って普通の高校生だ。そして俺はずっとこの時を待っていた。それでは水着体育祭を開催します。水着最高。何の取り柄もない男モブオ、そんなモブオの前に現れた女の子の正体は死亡フラグ。モブオは死亡フラグを回避することができるのか。全力回避フラグちゃん。パン食い競争。恥ずかしいです。どうしてわしがこんな格好を。こういうのもたまには新鮮でいいんじゃない。次の種目はパン食い競争です。出場者の方はお集まりください。わしの出場種目じゃ。せいちゃん頑張って。それでは位置について、よーいドン。今スタートが切られました。生存フラグさん早い。いち早くパンの元にたどり着いたのは生存フラグ選手だ。楽勝じゃな。あとはパンを。うまく取れん。おお、特大メロンパンが。どこを見ておるのじゃこの変態が。どわっ、これが移動式メロンパン。二人三脚。モモさん、ちょっと距離が近くないですか。仕方ないだろ、二人三脚なんだから。うわ、ちゃんと合わせてよフラグちゃん。モモさんが早すぎるんですよ。どこ触ってるんですか。違うよ、不可抗力だって。うわっ、知ってた。大丈夫かいフラグちゃん。モモさん、どわモブ&死亡フラグペア、相方を吹っ飛ばしてトリッキーなゴールを決め一着だ。それはありなのか。来ません。私が一番上なんて。フラグちゃん、もっと前に来ないと危ないよ。その胸がモブオさんに当たってしまいそうで。え、何も感じないけど。ジョークスリーパー投げはやめて。スタートと同時に白組は一気に前進、赤組に詰めていく。隙ありだよしーちゃん。しーちゃんの弱いところはどこかな。ちょっとやめてください。もうありがたい光景、天国みたいだ。下は地獄、まさに天国と地獄。障害物競争。いけませんよ生存フラグさん。わしが貴様に負けるはずがない。障害物競争スタート。赤組白組ともに数々の障害をくぐり抜けていきます。最後の難関は網くぐり。果たしてどちらが先に抜けられるのか。くっ、なかなか前に進め。根性です。なに、死亡フラグ選手早い早い、異例の速さです。解説のモボさん、どうしてここで差が生まれたのでしょうか。胸の大きさですね。生存フラグさんは胸が大きい分、地面との接地面積が増えて抵抗が生まれてしまう。ですがフラグちゃんは胸が小さいので、抵抗が少ない分早く進めるのです。不明な解説しないでください。水着がこのまま前に進んだらまずいです。おっと、フラグちゃんにハプニング。このまま水着が破れてしまうのか、それともなんとか網が外れるのか。実況してないで助けてください。男女混合リレー。最終種目は男女混合リレー。このレースを制した組が優勝だ。前の種目では負けてしまいましたが、リベンジです。一斉にスタート。おっと、赤組やや遅れているか。追いつけない。モモさん、あとは頼みます。俺に任せてフラグちゃん。俺はフラグちゃんの思いを継ぐ。うおー、モモさん。赤組ものすごい勢いで上がってきた。先頭の白組に追いつきそうだ。させん。うおー、おっぱい。そしてモモ選手、勢いを落とさず見事ゴール。おっぱい最高。そして今年の優勝は赤組だ。モモさん、やりましたね。煩悩だらけでしたが。いや、それほどでも。でも体育祭はここで終わりじゃないんだよ。どういうことですか。体育祭実行委員として俺が考えたエクストラ種目を開催する。その名もドキッ、水着だらけのタコつかみ競争。なんじゃこれは。タコの触手に絡まれたりポロリもあったりして。鉄棒ぬらぬら。さあみんなで入ろう。誰がやるか。モボさん一人で入ってください。うわっ、ごめんめずる、助けて。タコつかみに参加する者はおらず、一人タコまみれになるモブオだった。
いと思った人はチャンネル登録と高評価をお願いします。どうしようかな。立ちました。ごめんするよ。ごめんってフラグちゃん。